お疲れ様。なーに？どうしたの？そんな顔して。ううん、いいよ、言わなくても大丈夫。うん、お疲れ様。今日も頑張ったね。ね、頑張ってるね。うん、私知ってるから大丈夫。いろんなことあるもんね。でもさ、それでも頑張ってるんだもん。偉いよ、ほんと。お疲れ様。いいよ、私の前ではさ、無理に笑ったりとかそういうのしなくていいし、無理に元気出すのもさ、疲れるもん。私だってそういう時あるし。そう、私に気を使う必要もないし。だってそうじゃん。今日もさ、いっぱい気を使ってきたんでしょ？わかるよ。だからさ、私の前でいる時くらい、君はありのままでいいよ。いつも自分で。ねえ、しんどい時にしんどいって、たったそれだけのこと言うのが、なんでこんなに難しいんだろうね。それでもさ、君はずっと、待ってるんだよね。誰かに話したいこといっぱいあるよね。聞いてほしいこともいっぱいあるよね。それでもずっと言えないこといっぱいあるよね。うん、何も言わなくてもわかるよ。私にはきっとわからないことなんてたくさんあるけど、それでも君が何も言わずに頑張ってること、それだけはちゃんとわかるから。他の誰がなんて言っても、私だけは味方だよ。今までもずっとそうだったみたいに、これからもずっと私は味方。でしょ？なんてね。知ってたよね、そんなこと。ねえ、私、明日も頑張れなんて。言わないよ。無責任に頑張れなんてそんなの言えないもん。頑張らなくたっていいよ。でもさ、きっと君は頑張っちゃうんでしょ。偉いね。うん、そういうとこ含めて君なんだもんね。しんどい時はさ、またこうやっておしゃべりしようよ。ついつい私ばっかり話しすぎちゃうかもだけど、私はいつだって味方なんだから。さっきも言ったね、これ。そろそろ寝る？うん。それじゃあまた明日ね。そんな顔せんといてよ。だって私、バイバイなんて言わへん。また明日会うんやし。ね。また後でって言った方がよかったね。大丈夫。ずっとそばにいるし。うん。約束。おやすみ。うん。またね。おやすみ。